で高齢化によって需要が出てくる、一方で人口減少によって働く人の方が減っていくという状況にございますので、どうやってこれからの医療体制をちゃんとしたものにしていくかということは、極めて大きな課題になってくるものと思っております。あらゆる面でですね、どうやってこれからの体制を作っていけばいいのかということについて研究を進めていっていただければ大変ありがたいなと思っておるところでございます。地方自治体が設置する医療系の公立大学は全国で47校ありますが、本学の見学時期は学科にもよりますが、全国で1番目か2番目であり、茨城県の保健医療にかける見識の高さを感じる次第です。本学は県立の大学として今後も社外環境の変化に柔軟に対応し、常に先端的な医療を地域に還元できる人材を輩出することが可能です。茨城県立医療大学附属病院名誉院長の称号を授与する平成21年5月21日、茨城県知事お願いします。あなたは茨城県立医療大学長として尽力し、